ウクライナ東部ドンバス地方のドネツク州バフムート近郊では昨年夏から激戦が続き、バフムート市内はロシア軍の占領が続いているよね。とはいえ、今年の6月からウクライナ軍が反転攻勢に転じてからは、バフムートの南側のクリシェイフカ方面から集落の奪還が進むなどウクライナ軍が優勢だったぜ。さて今回はウクライナ東部のドネツク州バフムート近郊において、ロシア軍の攻勢が強まっている件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。さて、冒頭の続きだけど、10月30日にはウクライナ陸軍のシルスキー司令官が、バフムート近郊ではロシア軍が大幅に増強された兆しが見られ、これまでの防衛線から攻勢を強めているとして、ロシア軍はウクライナ軍が奪還した地域を取り戻そうとして精鋭の空挺部隊を投入しているほか、自爆攻撃型ドローンを使用した攻撃も増加しているとの見方を示した上で、バフムート近郊で依然として厳しい戦況が続いていると語った内容のインタビューを、インタファクスウクライナ通信が伝え、バフムートのロシア軍の動きが活発化していることが伝えられたよ。また、バフムート近郊におけるロシア軍の反撃については、ウクライナ軍戦略広報局のウラジミール・フチョ氏も認めていて、バフムートにロシア軍が新たな戦力を投入し、これまでの姿勢から一転して攻勢を再開していると明かしているな。フチョ氏は、ロシア軍の新たな動きは新戦力の増強によるものであり、これまで姿勢に回っていたことから、今は積極的防衛に移行しているとみられ、我が軍が奪還した陣地を取り戻そうとする動きを見せているとして、それらのことからバフムート南部地域においてはロシア軍の攻勢が始まって我が軍に圧力を加えており、この戦況の悪化は先週あたりから始まっていたと言及したみたい。さらに、ロシアの軍事ブログにおいてはバフムート方面に展開しているロシア軍は、クリシェイフカの郊外に到達しているとしているほか、クリシェイフカの南にあるアンドリーフカでもウクライナ軍を押し戻しつつあるとされているほか、ウクライナ側の軍事ブログでもクリシェイフカに押し寄せるロシア軍の攻勢が強く、ウクライナ軍が撃退に苦戦しているとしているんだ。11月10日、ウクライナ側の軍事ブログは同じドネツク州の州都ドネツクに近いアウディーユカ方面の戦況にも触れていて、アウディーユカの北側でロシア軍による攻撃が続いており、ステポベ集落内の東側に侵入したものの、ウクライナがアメリカから供与された歩兵戦闘車ブラッドレイを有するウクライナ軍部隊の反撃によって撃退された。としたが、ロシア軍が一度到達した場所には再び彼らが攻め寄せてくることを理解しておかなければならず、この撃退によってロシア軍がアウディーユカ包囲を諦めることはなく、今後も警戒しておかなければならないとして、11日に発表した戦況マップではロシア軍が鉄道線路沿いに支配地域を拡大しているとも報告したよ。これらの戦況を告げる報告については動画や画像などの視覚的な証拠がほとんど出回っていないが、ウクライナ側からもバフムート周辺でロシア軍の攻勢に苦戦している状況が伝えられていることから、ロシア軍が優勢であることはほぼ間違いないものとみられているな。この他ドネツク州では州都ドネツクの南西約 50km にあってウクライナ軍の拠点となっているブフレダルへの攻勢を強めていて、ロシア海軍の第155海軍歩兵旅団などが冬を迎える前に攻勢をかけているが、ブフレダル防衛に当たっているウクライナ軍第72独立機械化旅団の反撃によって、兵員及び戦闘車両に大損害を出して撤退したというぜ。ロシア軍は10月頃からブフレダルやアウディーユカ、そしてバフムートにおいてウクライナ軍に対して、繰り返し無謀な攻撃を繰り返していて、そのために多大な損害を出していることが伝えられているのであるが、このところパレスチナのガザへのイスラエル軍侵攻のニュースに、国際社会の目が集まっているためか、戦況を伝える情報がめっきり少なくなったよね。その中でもロシア軍が、兵力を補充しながらただひたすら突撃を繰り返しているとされ、各地で大きな損害を出しながら何を狙っているのかわからないとする声が多いみたい。中でも特に、アウディーユカではロシア軍が3週間にわたって激しい攻撃を実施し、これまでに数百両の戦車などの戦闘車両を損失したほか、失った兵力も数千人規模に達している可能性があるとされ、
これだけの損害は普通の軍隊であれば、作戦を根本的に見直す必要があるほどの大損害とされているぜ。しかし、アウディーユカを攻撃しているロシア軍は損害が増えた際に一度は攻撃を停止したものの、作戦そのものを見直すことはなく再び攻撃を強めており、さらに、アウディーユカと同様にウクライナ軍によって、要塞化されているとも言われているブフレダル方面でも正面攻撃を加えたらしい。ブフレダル、アウディーユカ、バフムートなどは確かにドネツク州においてはそれぞれ要衝であり、重要な拠点ではあるんだけど、仮にこれらの周辺からウクライナ軍が撤退したとしても、ウクライナにとっては政治的な意味合いを除けば一気に戦況が悪化するほどの重要性はないんだよね。ロシアにすれば、プーチン大統領が以前に命令したドネツク州の完全制圧に一歩近づくことにはなるものの、一時撤退したウクライナ軍が体制を立て直して再び攻勢に転じた場合、それを防ぎきることができるかは疑問視されているみたい。ここ数ヶ月の攻勢において新型戦車や歩兵戦闘車などの装備を多数失い、T62 などの古い戦車を引っ張り出したり戦闘経験の浅い新兵や、かつてロシアの民間軍事会社、ワグネルが実施していたように刑務所から徴収した囚人兵を動員したりして、これまでに被ってきた数千両の戦車や装甲車及び数万人の経験豊かな兵士の損失をどうにか補ってきたんだ。それゆえに、今のロシア軍地上部隊は旧式の装備に練り度の低い兵士の集合体でしかなく、ウクライナ軍による6月からの反転攻勢の主攻撃軸であるザポリージャ州の戦線の守りや、ヘルソン州のドニプロ川を溶かして東岸に展開しようとしているウクライナ軍部隊の阻止にも戦力を割かねばならないことから、戦闘をさらに優勢に導くほどの余剰戦力はないとの見方が多くあり、よくて現状維持がやっとであろうと見られているわけだ。ロシア軍の攻撃によってウクライナ軍にも少なからず損害が発生しているが、ロシアに比べて人的資源に乏しく大動員が難しく、装備のほとんどがアメリカをはじめとする北大西洋条約機構 NATO や、近隣諸国からの支援に頼らざるを得ないウクライナ軍は、極力損害を出さないように作戦を立案し展開しているぜ。以前は、この侵略戦争が長期化することで国家としての体力があるロシアが有利になるとの見方が多く、膠着状態のままで冬を迎えることで、ロシア軍が占領地域の守りを固めてしまう可能性が高いとの指摘がなされていたよね。ザルジニー総司令官はイギリスのエコノミスト氏への寄稿の中で、この侵略戦争が一進一退の膨大な消耗戦に移行しつつあり、このまま膠着状態が続くことでロシア軍に兵力再建の時間を与えてしまうことへの危機感を表明したよ。侵略紛争が2度目の冬を迎える中、ウクライナ軍が6月上旬から開始した反転攻勢は鈍化しつつあり、西側諸国から供与された戦車や装甲戦闘車両などで強化再編された部隊は疲弊しつつあるからな。ザルジニー総司令官は、この戦況の膠着について述べていて、消耗戦が長期化すればロシアに有利になるとの懸念を示し、雨の多い季節に入れば、反転攻勢をかけているウクライナ軍部隊は、昨年のタウキのロシア軍がそうだったように、ぬかるみの発生によって前進が困難になるとして、西側同盟国からの装備及び物資提供の維持と、国産ドローンの大量投入だけが、ウクライナを有利にするだろうとしているみたい。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。